公園のベンチから激しく立ち上る煙。ここは名古屋栄にある公園です。警察と消防によりますと、今日午前11時40分ごろ、東区の栄公園で公園内のベンチが燃えていると目撃した人から消防に通報がありました。消防が出て火はすぐに消し止められましたが、公園に設置されているベンチとホームレスのものとみられるキャリーケースなどの荷物が燃えました。ベンチで寝てたの。それで人が来て僕叩き起こされて、起きたらね、もう火がボーボーです。すごい煙ですわ。燃えたベンチの下には大量のタバコの吸い殻とライターが落ちていたということで、消防はタバコの不始末が原因とみて調べています。